ピコタンこっち向いてって言われてるよ、ピコタン。ピコタン。もうちょっと真ん中で寝たらなんでこんな隅っこにいんの？なんかちょっとあんま触ってほしくなさそう、今は。こっち向いてって言われてるよ、ピコ。下にノコさんもいるんですけど、はい。概要欄とコメント欄から D ラボとオーディオブックが無料体験できます。ぜひチェックしてみてください。それでは、バイバーイ。